皆様、こんにちは。冬波と申します。今日も元気に三国志大戦、やっていきます。よろしくお願いします。今回は、熾烈なる革命、を使います。新デッキでは一番気に入ってるな。お相手のデッキは、妙才の陰弓。最近バニー多い多いよな多いだけに。ははは、それめっちゃ面白いです。武人の娘として、死をも恐れず戦うだけ。長春家の枠、石膏と悩んでます。ただ魅力も捨てがたいよな。対戦、よろしくお願いします。早速ですがまずいですね。しばしば加工園に、がっつりマークされちゃってますよ。武力4の爆心になら勝てると思って、思わず深く踏み込んでしまったな。はい、しかも奴の正気は投入術。これは逃げ切れない?おい、なんか見逃してくれたぞ。走者のタイミングでターゲットが後方に移りました。なんとか逃げさせてもらいましょう。円空はダメでした。おのれ加工園。帰国の亡霊め。火曜日はあんなに仲良しだったのに。ただ、実はこの状況ちょっとチャンスなのではと、思っているんですよね。その心は、全員の体力が残りわずかなので、当該の征伐の新速攻、で、乱戦でもゲージを貯められるのではないかと、思っているわけです。果たしてそううまくいくかな。多いなんてほとんど残ってませんよ。確実に一部隊は取れます。取れなかったらやめます。城の守りがなってないな。言われちゃってるぞい。当該将軍の操作に必死で主導がおろそかに。反省。天を知り、地を制し、勝利をこの手に。さあ頼む、言ってくれ。刺さるなよ、絶対刺さるなよ。なにし、しかも指揮棒を、思惑読まれすぎだろお前。ぐぬぬ。だが当該将軍なら最低でも多いくらいは、取ってくれると思いましたが、ダメみたいですね。先陣で鼓舞する私に続け仮想多いのバニーガール有効武術は超絶強化武力と速度が上がりさらに自分の引き上昇が速くなるおまけ付きです。ただ速くなるとは言っても消費した引きを補うほどの速さじゃないぜ。はい、あくまでおまけですがそれは別にいいんです。重要なことじゃありません。どうやら一部隊も取れなさそうだな。はい、ですがこれはお相手の方具を読めなかった私のミス。将軍、最後に一発くれてやってください。ここまでか。お疲れ様でした将軍。しばしを出す位置間違えたな。はい、弓のパンチ力が思ったより強くて結構心が折れてますからね。ですが奴の体力もあとわずか。将軍の意志無駄にはしません。いいね。これもうイヨちゃんは帰ってこれないな。はい、ちょっとした弾よけになればいいと思いましたが、まさかここまで囲まれるとは思いませんでした。さて、ひとまず引きは去りましたが、状況ははっきり言って悪いです。引き差はいいとして、覚醒ゲージだな。はい。これなら超瞬間の氷の微笑を使っておけばよかったです。ただ、後部の分アドがあるじゃないか。ともかく、何もしないで待つのもあれなので、一旦ラインを上げます。が、この上げ方もどうかと思いますよ。真ん中の青いラインとか気にならないんだな。はい、我ながら見てられません。そしてさらにまたしばしで深く踏み込みすぎました。当該はともかくしばしは帰れないんじゃないか。自陣の無理だけやっときゃよかったんですよ。先陣で鼓舞する私に続け。もうすぐ覚醒ゲージが溜まるこの状況、お相手もしばしだけは逃がさんという構えだな。とここで当該将軍立ち上がりました。道は自ら切り開く。これ勝てればめっちゃ美味しいぞ。はい、ですが多いは勇猛持ち、引き分けなら OK です。どっちもひでえ。ここまで隙がなかったお相手のプレイングにようやくできたほころびにつけ込めませんでした。お前一騎打ちだけは得意って言ってただろ。あれ、なかったことになりませんかね。目がうずく。彼、今日は薬味みたいです。目がうずいて仕方ないみたいだな。後で目薬でも買ってあげましょう。そして再びお相手のターンが始まってしまいました。覚醒レベルが2になる直前で落ちちゃったのか。はい、しかも当該将軍も撤退。お相手の部隊は元気いっぱい。これはもうあれだな、再起案件だな。今は眠りましょう。はい、イヨちゃんの撤退は待ってられません。イヨちゃん、ごめん。結局、こちらも切らされる形になってしまったな。はい、ですがこれはマストカウンターです。
ここ、デニが縄文に来てくれて助かりました。そのまま壁を殴られた方が嫌だったよな。ただ、私の七人ももたついていますね。また足並みを揃えたがってるのか。そしてここで、悪雷の本領発揮。なんて優しい笑顔なんだ。獣の見せる最後の抵抗を味わわせてやろう。デニの悪雷の竜は超絶強化。武力と速度が上がり、赤を選ぶとリゲメとステルスが付与されます。強力な契約だが、こちらも引きはあるぜ。資源、目の疼きは収まったか。始めようぜ。革命を。この号令で乱世の残骸を一掃する。しばしの熾烈なる革命は覚醒号令。青を選ぶと武力がグーンと上がりますが、兵力が減少します。背中はダメ。おい、苦労させやがって。デニも柵が邪魔で身動き取れないぞ。将軍、今こそ渾身の突撃を。いいね。さあ、ここからは私のターンですよ。熾烈で失われた兵力がもりもり回復していくな。友軍離縁のおかげです。しばしとの相性抜群ですね。史実はさておき、試合終盤、絶好のカウンターチャンスだな。はい、ただお相手も対抗してきました。この弓たちが情けをかけることはない。要塞の陰気味は号令。味方を強くしつつ、自身に絶対意味を付与します。こちらも熾烈が切れたが、今ちょっと危なかったですね。ともかく、革命はまだ終わりません。資源、今こそ渾身の号令を。迂回した国を、天下の形を、私が変える。熾烈なる革命の赤は兵力回復。青で失われた兵力をはるかに超えて回復します。もちろん単純な号令パワーでも陰弓には負けないぜ。七七号令の底力見せてやる。邪魔な柵も壊れました。さあ縄文をこじ開けるぞ。当該将軍は突撃でマウント。即参突撃を食らえ。今お相手は大いで殺気満々だったか。将軍の気合が上回ったということで、お相手もう一度陰弓は使わないのか。気はあると思いますが、さすがに今使っても成果は薄いでしょう。すぐそばに牙がいますし、たわいもない、落としてし。ここまで苦しい戦いを強いられてきたしばしの渾身の縄文が入りました。ギリギリ号令の時間内に入ったな。やっぱり私じゃダメ。リオちゃん、何気に今回ずっといい働きをしてくれていましたよ。そして逆転の一撃が入る。逆転したー。資源、最高だぜお前。ただ残りは13カウント。お相手には武闘派が残りまくっています。まだ気は抜けないぞ。最後まできっちり戦えよ。あ、契約間違えた。はこの号泣で全てを貫く。おい、これ目覚められないぞ。はい、本当は超瞬間の氷の微笑を使う予定だったのですが。お前、この前も目覚めで暴発してただろ。はい、ごほうちゃんは目覚めたがりで困ります。ただ、それでも足止めに十分な火力を、で逃げることができました。というか、武力差は、微小、より埋まるんだから、こっちが正解だったのでは？ということにしておいてください。ともかく、このカウントならもう大丈夫でしょう。お相手は最後の契約を使わなかったな。危機はあったと思いますが、もう間に合わないと判断したのでしょうか。まあその辺は不快にしてもな。はい、わからないものは仕方ないです。対戦、ありがとうございました。熾烈なる革命、いいですね。効果がシンプルで使いやすいよな。しばらく使い込んでみましょうかね。ご視聴、ありがとうございました。